おお、強いね。強いね、ちょちょ。いててて。すごい力。そんなに集中したかったか。好き。これちょっとさ、手が痛いんだ。血液が回らんくなっちゃう。ちょこれ外していいか。しっかり握られとる。よし、ちょっと外します。ゆっくりね。およし。真っ赤真っ赤だったらいいのか。通ってんのか。そっから来んの？無理があるで。これへんよ、そっから回ってき。早く回ってき。ぐるぐるって。突っ込んだ。突っ込んだ。襲われた。ハロ君に。